皆さんこんにちは、ボルゾイです。ボグです。今週もサクッとマーケット解説、今回のトピックはこちらでございます。あれれ、ボルゾイさんの雰囲気がなんかおかしいです。気のせいなんですね。それでは早速一つ目のニュースから見ていきましょう。9月30日を基準日としてソフトバンクが1対10の株式分割を実施したんです。おほん、ちなみに1株当たりの株価はいくらになったんですか？はい、10月4日終わり値時点の株価は 193.5 円となっているんですね。また25年3月末を起算日として1年間保有すると ATE ポイント1000円分贈呈という株主優待も新設しているんですね。100株買ったら大体2万円くらいですよね。およそ 5% 分の優待がもらえるなんてめっちゃお得じゃないですか。ソフトバンクの発表によると、年間配当が1株当たり86円、実質利回りは 9% 超の水準となるようなんです。NTT に次ぐ人気株になるかもしれないんですね。確かに、これならお小遣いをただ貯金するよりも、株で持ってた方がお得じゃんって思う人多いかもしれないですよ。4日、セブン&アイホールディングスがイトーヨーカドーなどについて、年内にも売却手続きを始めることが分かったんです。さらに前日には子会社セブン銀行株の一部売却検討も報じられたんです。おお、セブンさん買収されると思ってたら今度は売りまくるんですか？なんでこんなことをしてるんですか？はい、ヨーカドーの売上高は12ヶ月連続で前年実績割れで業績の重荷となっていたんですね。そこで事業再建をすることによって企業価値を高めようとしているんです。そういえば、日立製作所の事業再建後に時価総額一時国内2位まで浮上ってニュース見ましたけど、セブンさんも事業再建うまくいけば株価めちゃくちゃ上がっちゃうかもしれないですね。4日、絶好調だった日本郵政や商船三井などの海運株が米国での港湾労働者によるストライキ終了を受けて売られているんですね。そもそも海運株ってなんで絶好調だったんですか？はい、先ほどもお伝えしたストライキによる物流の停滞に伴う運賃上昇圧力への期待、中東情勢緊迫化によって運賃市況が一段と上昇するという思惑、さらに急速に円安に触れていることも運賃がドル建て決済の海運業界にとって収益メリットが大きいとされているため、株価が好調だったんですね。それにしてもアメリカはストライキ多いですよね。僕がストライキしたら可愛いチワーとかが代わりに出てそうって思っちゃう感じ。僕は日本人っぽい考え方なのかもしれません。3日、為替市場で円安が進行したことを受け、トヨタ自動車が買われているんですね。確か高市さんが自民党総裁にならなかったからめっちゃ円高になってたんですよね。そうなんです。実は総裁選前に利上げに対して前向きだった石破新総裁が、今は追加利上げの環境ではないと明言したことを受けて円が売られているんですね。ちなみにトヨタの想定為替レートは1ドル145円で設定しており、1円の変動で営業利益ベースで約500億円の差が生じるという試算もあるんです。石破さん言ってることコロコロ変わってひどいじゃないですか。ボルゾイさんもコロコロ変えるのは声だけにしてくださいね。2日、防衛関連株が好調に推移する中、三菱重工が上場来高値を更新したんですね。さっきの中東情勢悪化も追い風な気がするんですけど、他に材料はありましたか？はい、今回発足した石破新政権では組閣人事が防衛大臣経験者などで固められていたことで、防衛関連株に物色、2日には三菱重工の売買代金が急増したんですね。なるほど、そういえば解散総選挙と大統領選次第では石破さん、トランプさんの組み合わせで三菱重工がやばいことになりそうです。2日、霞ヶ関キャピタルが25年8月期連結業績予想を発表したんです。前期比で売上高 44.6% 増、純利益 99.2% 増と過去最高業績更新の見通しを示したんです。すごそうなのは分かりましたけど、霞ヶ関キャピタルって何ですか？また政治の話ですか？違うんですね。霞ヶ関キャピタルは不動産コンサル業を手掛ける企業で、今回の好業績予想は冷凍冷蔵倉庫への高い需要が追い風となる見込みだそうなんですね。おほん、肝心の株価はどんな感じなんですか？はい、今回の報道を受けて株価はこのようになっているんですね。ちなみに4年で10バダー達成した銘柄としても知られているんですね。うわ、めちゃくちゃ分かってるじゃないですか。ところで10バダー候補戦とか特集やったら再生数取れるかもなんで期待してます。サクッとマーケット解説は毎週月曜日公開予定です。石破還元株で地方創生なんでってコメント来てましたけど、あれってどういうことなんですか？はい、石破首相は地方創生 2.0 構想を掲げ、人口減で疲弊する地方への支援にこだわる姿勢を示しているからなんです。なるほど、ちょっとよくわかりませんでしたが、引き続き取り扱ってほしい銘柄やニュースのコメントお願いします。それではまた来週お会いしましょう。